みなさんこんにちは。人生をよりよく生きるコツを、元心理学者で現在はジャパンタクシーで渋谷三茶あたりを流しで運転しておられます代々木千代丸さんにお伺いする、題してよちまるさんの人生をよりよく生きる処方箋です。どうぞよろしくお願いいたします、はい。ちなみに流しって分かってますか？分かってません。タクシーで流しって分かりませんか？イメージあ、それどういうことですか？なんか流して、あ、はいはいみたいな。あ、じゃあこういうギター持ってボロロンっていう流しっていうのは分かりますか？え、どうか一曲リクエストしてもらえれば歌えますよっていう人ですよ。それが流しです。流しのミュージシャン。だからそのもうタクシーに乗りながら、はい、ね、三茶その渋谷界隈をこう流してて、こんなとこいるかなっていうところにひょひょっと、どうして分かったんですか運転手さん、こんな雨の中で絶対タクシーなんか捕まえられないと思ったんですって言ったら、テレパシーですよ。怖いです代々木千代丸さん、なっちゃん、こんにちは。こんにちは。私は街中で困っている人を見つけるのは超得意なんですけど、声をかけるのが劇的に苦手で困っています。どうせ声をかけられないなら、どうせ声がかけられないなら気づかない方が良かったとか、やっぱり声をかければ良かったとかいつも思うんですけど、やっぱり声をかける勇気が出なくて。お二人は街中で声をかけるのは得意ですか？得意ですかまでちゃんと言うんですよ。得意ですか、はい、でというお便りです、はい。得意ですか？はい、得意です。街中で声をかけるんですか？私全く知らない、素性知らない人に話すのすごい得意なんです。あ、なんて言うんですか？なんかちょっと知られちゃってると、また悪女ぶりが出てなんでですか？たまにしか行かない美容室なんですよ。いつも行ってる美容室がどうしても空いてないけど、うん、たまにどうしてもこの日に切りたいって時にその美容室に行くんですけど。そんなのがあるんですか？あるんですよ。でもそこの美容室で私一番最初に行った時に、なんか髪、なんか大学生ですかって聞かれたみたいなんですよ。私そうですって答えちゃったらしくて、この間なんか2回目から大学、あ、悪いぞ、うん、大学もうすぐ就職活動ですよねとか聞かれるようになっちゃって、でも私そういうのもうサバ読んでるから、そうなんですよ、そういうの適当に答えられるんですよ、うん、それで、でそういう感じで声かけられたら答えるの得意です、うん。でも結構かけられるのが外国人の方が多いので、うん、英語で喋りかけられるじゃないですか、うん、でも英語できないっていうか苦手ですけど、うん、まあ3つ聞かれるぐらいだったら、まあ、うん、単語なんか、まあ、一覧とかめっちゃ一覧聞かれるんですけど、場所あ、一覧って聞かれんの、はい、いや一覧の場所すごい聞かれます。あ、一覧ねって日本語で答えるしかないので、は上がってみたいな、右行ってみたいな、全部日本語で答えしますでも、ね、分かってくれるんですよ。 OKOKOK Thank you みたいななので私は得意どうですかね、僕はですね、はい、話しかけるのはとても苦手ですね。なんでタクシーの運転手やってるかっていうとですね、はい、タクシーの運転手って話しかけないでいいじゃないですか。絶対話しかけない。あ、そうですか。話しかけられたら、うん、そんなにまで聞いてないよっていう、どこまで喋れるんですよとにかくタクシーもこうやって手挙げてくれるじゃないですか、はい、挙げてくれるから止まれますよね、はい、あれちょっと乗ってくとか言えないですよタクシー怖いですよ。道端でキュッ、ねね、キーってウィーン、ねえねえ、ちょっと乗ってくって言い張るでしょ、はい、だからタクシーの運転手はみんな大体シャイです。あ、そうですか、うん、はい、わかります、はい、はい、では内村さん、締めの言葉をお願いします。声をかけられるのを待ちましょう。はい、ありがとうございました、はい、人生をよりよく生きるコツを、元心理学者で現在はジャパンタクシーで運転をしておられます代々木千代丸さんにお話をお伺いしました。また次回もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。